始まりました。今週のイーツなんですが、冬系ということで、冬の旅をテーマにした、企画展になります。で、まあ、冬系毎年やってて、去年も、もうずっと僕というのが、ビーツメンバーになる前からあった企画展なんですけど、まあ、冬の旅をテーマにした企画展ということになります。で、今回、今里ビーツに移転して、出店者が15人と、すごくたくさんの人に出店していただいて、多分僕の知る限りでは一番大きい冬系の展示になったかなと思います。というところで、まずちょっとじゃあ入り口のところらへんから、お見せします。で、入り口、こんな感じで、本営町、これ新しくなったビーツの入り口のところで、本営町とあとロケーション、撮影地の地図を毎回作ってるんですけど、それをちょっと今回も作ってます。結構ばらけてよかったですね、これね。ばらけてよかったです。うん、毎年わりかしばらけはするんですけど、今回は本当に参加者の人数が多かったので、本当にいい感じに。全部大阪だったらね。大阪冬写真とか。で、はい。で、順番に。はい。一応、新しいビーツで、ハンド系周り、右の壁から順番にハンド系周りで見ていく感じなので、その順番で、紹介します。ということで。一番最初は日本夢の助さんの写真です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。吉本何年目なんですか。いや関係ない。14ぐらいです。15です。長いです。何も思ってない。夢の助さんが青森県の酸ヶ湯温泉なんですよ、ね。いやそれこそ僕本もともと大阪市と迷ったぐらいですよ。実際もう撮ってなかったって、その撮れない冬系もいいかなって思ってたんですけど、これはでもあかんわと思って。もともとあれやったら松本市に、長野県の松本市 の写真を出すって言われたんで。はい、この入り口の地図も、松本市の地図で用意してて、あれ1枚めくったら松本市になってる。そうなんです。搬入が本来日曜日なんだけど、酸ヶ湯温泉ですって言ったのが多分月曜日だったですよね。松本に行ったんで行きました。どっちにしようかって迷って最終的にこっちにした。いやもう行ってダメやったんですよ。もうあったかくて、すっかり晴れて、冬、でもそれもちょっと安全ですけど、その、何月ぐらいかなかったんですか、松本って。先週です。先週、でもね、それね、この写真の話しましょうか。これですね、酸ヶ湯温泉ってなんかめっちゃ秘境なんですよね。そうです。それもなんか酸ヶ湯温泉行こうと思って。いや、青森から北海道行ったらまだ冬がまだ残ってるかなっていうことで。ああ、なるほど。はい、で、今度行くんで。明日行くんですって、ライムラインの声を言ったら、ちょっとそれはちょっと問題やなみたいな感じで言われて、それは何でも春やん。春やん、それ。暦の上じゃなくて。3月の春やん。で、確かに、と考えれば、別、大阪もありかなって思ってたんですよ。ああ、1、2月の。1、2月の大阪。はい、それも冬。一応だけど、冬の旅の写真っていうのは。あ、そう、ね、それもあるんですよ。大阪旅っていうには、なんかそれなりの理由が欲しい。それで行って、僕は結構旅で自分にお土産って別
買うものないんですけど、はい、割と箸を買うんですよ。箸、箸。なんでですか、そのめっちゃ家箸たまらないです。いや、そこまであれですけど、なんかよく使うじゃないですか。買うんなら使いたいみたいな。でもそう買えないんだ。で、あの、まあ、津軽塗りか。あって、そこのおばさんにですね、季節どうなんですかって聞いたら、いや、まだ全然冬ですみたいな感じで言ってくださって、よかった、思って。だから、まあ、カレンダーで言うのはちょっと、お前は違う。これだったら小島さんもまだ。そうです。別に全然冬で。3月と思わないもん、これは。そういうことです。それが知れてよかったです。それが知れてよかった。これな、この2枚選んだのは、どんなイメージなの？まあ、たまたまその 2枚が酸ヶ湯温泉ってだけで、ずっと青森市が撮ってたんですけども、まあ、いや、別にその理由もないというか、これが一番良くて、で、かといって、その、10枚とか8枚とか、その数じゃなくて、ちょっと今回は2枚ぐらいで。結構いつもね、僕も枚数多いから、結構僕は意外に感じたんですけどね。そうです。で、ちょっと2枚でどうやろうかなっていう。逆にちょっと2枚じゃなくてきついなと思って。ああ。はい。一応、録画してるんで。前、リアル配信でいい。あ、なんかいい。っていう、まあ、で、まあ、人が映っ、なんすかね、別になんか、まあ、これしかないなっていうところですよね。だから別に青森県の感じとか、酸ヶ湯温泉やからこの写真っていうわけでもないんですけども、でもいい写真ね。まあ、これ、雪かきを右側って雪かきしてあるじゃないですか。これ何の店なんですか？これ何の店？なんか、これ分からない。僕もね、あの、バスで帰ろうとしてるときに、パッと出てきあって、雪かきしてたんで、もう、パッと撮った写真ではあるんですよ。で、バス停の近く？バス停の近くって、バス停の近く？なんか、料理屋の対象なのか、まあ、働いてる料理屋さん。まあ、一軒しかない、酸ヶ湯温泉って、その酸ヶ湯温泉っていう、もう、旅館というか、はい、その温泉館でなくてですね。一軒家として山の中の1000人入れる日のなんか風呂っていう混浴の風呂があって1000人はい、そういう実際1000人入れるわけじゃなくてないですけど、それぐらい広いっていう広いっていう意味で1000人風呂って名付けられてる。へー、何泊ぐらいしたの？だからそこには泊まってないです。基本的には青森市内で泊まって一日使ってそこ行ったんですけども、だからそのめちゃくちゃ酸性のお湯で、もう着いたらもうバスの中はすでに硫黄臭いんですよ。っていうぐらい硫黄の匂いが。このエリア、あ、はい、酸ヶ湯温泉なんで。石鹸が泡立たない。シャンプーとか。僕よりかわいいです。いや、僕はね、ここ行く予定でもなかったんですよ。でもなんかバッと、あ、なんかせっかくなんで行ってみようかなと。たまたま行った感じです。どうですか？いや、すごく、いや、なんか僕さんが何層言ってるの？何度も言ってるでしょ？いや、夢の巣くんにしては、やっぱちょっと印象は違ったの事実で、今ね、やっぱりね、いっぱい、ウォークの時も、いっぱい写真を並べてた感じだったんで、すごくなんか落ち着いた感じで、ちゃんとこう額を白枠もすごいね、多い中でなんか作品としてこうポンポンって2つちゃんと置いたっていう部分がなんかちょっと今、いい意味で、ね、裏切られたって感じがしましたね。なんか白の額珍しいですよ。これって毎回使ってます。白の額、あ、白縁の額っていうベストで、あの、ビーズベスト1個、はい、使い前とで1個みたいな使い方しますけど、でもなんか雪の世界がこう広がってる感じがするから、あ、そうそうそう、あの、合ってる、そうそうそう、チョイスとしてはすごく良かったなと思いますよ。結構いい、
言われるのに。あとなんか点数が少ないから逆になんかそのよなんだろうないところを想像させられるっていう。あ、そうですね。こうなんかこの2枚でなんかこっちは立ち木でこっちは人が雪かきしてるので関連性がないようでだけどやっぱりなんかこの2つが並んでる必然があるみたいなには感じるんですよね。なんか良かったんじゃないですか。良かったじゃないですか。走ってるから僕が言うのもなんですけど、まあ人動いてるんで、うん、まあなんかパッとこうこれ固まった写真が欲しかったんでもう一つは生徒どうという生徒どうって言って、はい、立ち木あるまあそうですね。木の方は結構しっかりずっとあの撮った写真ではあるんですけど、はい、ありがとうございます。いいあれで、その隣が頭脳さん。頭脳、これってどう読んだらいいのか、いつも頭脳でいいですね。頭脳さんで大丈夫ですか。まあ、言われはあの時がオールドニューのとこから始まったんですけど、はいはいはい。頭脳さんの写真が、これが、場所が、頭脳さんが、小樽市あさりあさり。ちょっと漁港と夏は地味ですけど、海水浴場みたいな。この写真、結構ちょっと引きで撮ってるんで、ちょっと分かりづらいんですけど。そうですね、割と全部、まあ、こう撮ってもズームだけど、ほとんど、24mm に近いあたりで、合格で撮ってます、ね。結構ね、この家の写真が、家がすごい、なんていうのかな。その傾きが傾き大丈夫かって感じですね。そうですよね。実際もう住んでないんですからね。結構。なんか倉庫にしてるのかそれとも。なんかね、なんか建物としてなんかもうちょっと下手したら倒れそうぐらい屋根とかはね、で出っ張ってる高波とか来たらもうやられそうです。100%無理ですよねこれね。なんかそんなところが写真が割と上2枚はそれで、まあ、まあ下にはもうちょっと引いた感じのと写真とあとまあ海の写真とアサリってここはなんか理由があって聞かれてます。札幌と小樽の間なんていうか小樽市なんですけど、はい、の間みたいなところなので、ね、まあ、時々向こうに行った時は行ってたところなんで昔は夏になんか泳ぎに遊びに行ったりとかもしましたし海岸結構北側の海岸ですもんね。結構そういう意味では馴染みがある。まあ、馴染み深いところで、別にこの時は風景撮ってますけど、ちょっとモデルさんになってくれる子を連れて行って、もともと撮ったりもしたこともあるところなんですけど。人って住んでるんですか？いや、住んでますよ。これ、駅はですね、これもう映ってないけど、線路すぐそばなんですよ。はい、海岸と線路の間の走ってる JR の線路の函館本線走ってる間結構近づいていて、でただ集落その駅の周りにも何軒か家があるんですけども、むしろ集落の家の多いのはそのちょっと山側の国道沿いの方に家、駅よりも国道道沿いの方、国道沿いがちょっと離れてるんですけどに家があるというんで、なんか全然人のいないなんか感想みたいに見えるかもしれませんけど、ちょっと離れたら実は家があるという、そういうところなんです。どうですか。誰に聞いたらいいか。いや、北海道行きたかったんでね。ああ、今、まあ、結構雪写真。下の写真が結構好きで、なんかアザラシみたいに。ああ。基盤みたいになってるんですよね。まあ、ね、つららというか、すげえしぶきがこうってこう、なかなか本州では見ないじゃないですか。これ、まあ、このそれらしい本州では関西とかなんでね。全然ね、まあ、それっぽい写真を入れたというか、面白いなと思いました。実はこれ最初今フレームに入れて4枚出しましたけど、スペース的に最初6枚プリントしたんですよね。選んで、で6枚、その6枚を直張りで
やってもらうか、それともこうフレームに入れて収めてこの4枚を収めるか、ちょっとだいぶ悩んでプリントしてからでも悩んで、結局2枚省いてこうプリこうこの形にしたんですけど、まあ自分としてはもうこれだけ絞り込んでよかったかなと思います。ありがとうございます。次、高内藤さん、高内藤さん後ろ、はい、おられます、これ後ろに隠れてます。写真この4枚で、ですね、高島市、また滋賀県の高島市の手の内容ということで、これって写真赤外線とか、赤外線キャノン の, あのパワーショット S100 の改造で、改造のやつを買って使ってるんですけどね、うん、まあ、普通に夏撮っても冬の感じにするかな、赤外線ってことね。あ、葉っぱはね、植物の葉っぱのところは白、うん、まあ、葉っぱないし、木の感じもいい感じで、メタセコイアなんか左の上ね、そうですね、まあ、あとはもうね、冬やからやっぱり雪取っとかなあかんからもね、ほんまに冬のね、冬雪の写真とか、そう旅ですよね、旅、実際た泊まりですか、旅、いや、日帰りです、日帰り、全然日帰りです。まあちょっと愛嬌にちょっとちっちゃいをなんと入れてるけど、そうそうそう、右上のやつに自撮りしてはるんですよ、ね、自撮り中の、自撮り中です、うん、そもそもはスノボーに連れて行って写真撮ってほしいから、それから連れて行っちゃおうって、そうだ、じゃあ左下の写真、左下はその牧野高原のスキー場、まあ、初心者向けと家族向けのスキー場なんで、リフトも全然ないしね、うん、で歩く歩道みたいなやつでちょっとずーっと伸びていて滑ってくる感じなんだと思うんですけどね、まあほとんどが家族でもソリーのスキーゲレンデになってるかなと思うんですけどね。ありがとう。で、どんな感じ、どんな感じ、もうちょっと久しぶりに YouTube の司会をしたい。じゃあ冬らしいね、冬らしい、白が入って、まあそうですよね、赤外線写真の話ですね。赤外線使おうと思ったのはやっぱ冬そうそう、なんか撮った感じね、まあ普通にカラーのやつも撮ったし、モノクロも撮ったんですけどね、別のカメラで、はい、やっぱこれが一番なんか冬いう感じが出てきて、で赤外線で大きいサイズで出すんじゃないから、別にコンデジできるやろってね、うん、A4 サイズで4枚出しますけどね。わかりました、ありがとうございます。で次が私の写真です。ちょっとね、そうです、ちょっと今回あのウェブギャラリーの写真をちょっとそのまま引っ張ってきているんで、ちょっとで、まっすぐちょっと壁面が、壁に対して通路が狭くて、ちょっとあんまり離れられなくて。こんな感じの写真になってますけど、私は、愛知県の、湯屋温泉というところで撮りました。で、まあちょうど撮影したタイミングがっていうか、まあ、旅行に行ったタイミングが本当に2月の14日とか15日ぐらいで、まあ、今だとビーツのなんか作業をやってて、まあね、だし、まあ、年度末で、まあ、本業の普通の仕事もやってるんで、それもめっちゃ忙しくってっていうところで、もなんかまさに心を失って忙しいみたいな状況で撮りに行ったみたいな、撮りに行ったというか、まあまあ普通に癒されに温泉行きたいと思って、じゃあ1泊2日ぐらい、1泊です、土日で行きました。で、そうですね、車で行って、で撮って帰ってきたみたいな感じですね。癒されたかったら温泉の選択肢、龍野さん。うん、まあやっぱりなんか
とりあえずなんか現実から逃げたりくなるじゃん。旅行ってなんか現実から逃げるっていう意味合いがなんか強いと思うんですよね。だからで、だけで行って行くんだけど、まあなんか逃げられへんぐらい正直忙しい。あの要はなんか、もう気になりすぎて、いつも追い払っていいと思う。行ってるんやけど、もう全然なんかもうそう休んでんねんけど、そこまで完全に休めへんっていうのがで、なんか、さまよってる。写真、自分の写真見て、自分でちょっと今回さまよってん、ほんまにさまよってんなって思って。で、まあ、そうさ、サービスか、まあなんか写真撮るときって、なんか、状況分かるような、ね、あの旅行行ってるかその場所が分かるような写真とかもいくらか入れたり撮ったりしてるんやけど、湯屋温泉って別になんか景色、まあ自然はめっちゃ綺麗なんですけど、あの川沿いにある温泉地で川沿いのところめっちゃ綺麗なんですけど、まあそれ以外そこのめっちゃ綺麗な風景とかがあるわけでも、なんかあと 旅館の中にが結構ちょっと印象的だったり、それも撮ってたんだけど、ちょっとそういう感じのを入れずに今回なんかこう気になったやつをこうだけ残していったらこんな感じになった、そういう写真です。何しに名前がど忘れした新城市です。新城市は、ほとんどの静岡県の県境ぐらいです。それ選んだ理由って何ですか？あの基本的に行ったことがないところに行きたいなっていうのがあって、でかつちょっと寂れてる感じのところを撮りたかったし、なんかそういうところを行きたいなっていうので今回ネットで検索かけてって。そうですね、ネットで検索もだし、なんか日本百名泉みたいなをバーッとのリストを調べて、一個ずつ調べて、見ていてみたいな感じでした。そうですね、感じでした。ね、いいですよね、それね。休憩っていう企画がなかったらね、多分行くこともなかった温泉じゃないですか、多分。そうです、ね。うん、だそういう意味ではなんか場所に出会えてますね、感じですね。だから僕もまあそうですけど、やっぱりね、その企画があって行くっていうのがまた一つの運命だったり。次が藪本さんで、藪本さんが丹後立岩っていうで、今日今来られてないんですけど、こう海岸での写真ですね。レアチの方法がすごくあの2枚違うんですよね。クロスにわざとしてる。青っぽいのと黄色っぽいのをクロスにしてるのがすごい印象的だったって感じですね。そうですね。海岸でこういう女性の後ろ姿のやつと、まあ、純粋に海岸撮った写真。とね、右の写真が多分同じ場所で撮ってんのに手前の風景が全然違うんですよ。そうですね。それはなんか感じが本人いたら聞きたかったんですけど、同じ場所なのか、同じ場所なんだけど全然違うじゃないですか、手前が。向いてる方向が違うからかな。でもね、後ろ見ると、後ろのその背景見るとすごく角度も一緒っぽいじゃないですか。あ、でも手前がね全然違うんですよ、これ。そうですね、それがね、面白いな。こっちの右向きと左向きの違いなのか、多分この後ろの岩、多分違う岩ですよ、裏から見るのかな。分からない。結構ね、なんかね、なんだろう、クイズっぽくて、あれって思いましたね。面白いな。な感じでした。山本さん。で、
次が、斉藤実さん。斉藤実さん、北海道の方なんですけど、一応、郵送で参加していただきまして、いつもありがとうございます。で、場所が、北海道夕張の、写真で、一応、一緒に説明を入れていただいてまして、読みますと、カメラはペンタックスの K3 ですと。で、レンズは標準とタムロのズームですと。で、撮影日は2月7日と2月28日。撮影場所に夕張を選んだ理由は、今年7回忌を迎える母親の故郷をきちんと撮っておこうと思い、夕張を選びました。子供の頃に炭鉱夫だった推しの家に行くルートに沿って車を走らせ、あまり行ったことがない夕張市街地、と親戚が住んでいた町はほとんど消滅してしまった母親の、ふるさとの故郷の近隣を撮りましたという12枚です。雪がすごいですよね。写真ってやっぱり雪の多さと、あと結構建物の老朽化してるやつとか、2列目の一番上の写真とか、建物、大きい建物がドーンって写ってるんですけど、これうまく、映像には入ってないですけど、映しきれてないですけど、煙突が折れてたりとか、なんかそういうのとか、なんかそういう、すごいな、もう勇気っす。この中にやっぱり猫が一匹いるのがいいですよね。2列目の一番下のところ、黒猫がいるんですけど、それが入っているのと、あと人が、一番右下の写真に人が2人写ってるんですけども、その、広いところにおばさんが2人写ってるんですけど、その感じとか、あと左上の写真、この、映像じゃ全然わかんないんですけど、真ん中の点々点、お墓なんですよね、墓地なんですよね。なんかすごいところに墓地があるなとか、やっぱなんかそういうすごい、そういうのを見せてもらったなという感じの写真でした。で、これなんか再生破綻してますけど、そうですよね。どうしてもそういう思いがかぶりますよね。いやーね。難しいですよ。政治的な話っていうか、急にお金ない話になっちゃった。はい、そんな感じでした。で次が、工藤さんで、山形県の宝珠山立石寺というところに行かれました。で、その具体的に、なぜ行ったかとか、そういうのは特にお聞きしてないです、ね。ただ今、山形にずっとおられるんで、その中で、観光スポットとして、ここが、立石寺じゃない、立石寺ですね。正式名、宝珠山立石寺というところなんですけど、そこに行かれたという感じです。すごい。写真めっちゃなんか、切り立った崖、岩とか、雪のつららの感じとか、下の写真とか、ほんまにランドスケープが。あれ結構ね、高いところが撮ってますよね。あれすごいいいなって。そうですね。そんな感じで。なんか、あと、学装というか展示方法が、一応、ハレパネに貼って、写真用ハレパネに貼って、周りを、テープで、布のテープで、こう、囲って、ガクッとしてるっていう感じのやつでやってはりました。あと、ポストカード販売を今回からちょっとやってみたいということで、試してみたいということで。販売してポストカードっぽい写真ですよ。だって完璧なんだもん、全部ポストカード。記念撮影
記念写真とか言うと、うん、なんかちょっとあのヒゲしたように見えるかもしれないけど、記念写真って抜くシーンからすごく観光写真とか、うん、本当にいいところを本当にね好きなく撮るっていうのが多分スキルじゃないですか、うん、そういう意味ではこの4枚って本当に隙がなかったなっていう気がします、うん、部屋に飾ったって感じ、そうそうそう、うん、ずっと見てられる、うん、そうなんですよ、めちゃポストカードとしては完璧な、完璧なんで、だからポストカードで売りたいなっていう気持ちはようわかるんで、うん、ポストカードみたいなと思ったら左下見たらポストカード売ってたからやっぱりみたいな物販の経験値アップがしたいということで、今回はポストカードを売ってらっしゃいましたという感じです、はい、ありがとうございました。で、次が、反対側の壁になって松永さん、はい、松永さん尾道に行きました。松永さん、いや写真写してください俺写ってないよ、まず尾道12月の末、12月の29、30だって、本当年末。年末。で、やっぱあの今の状態なんで、商店街とか本当に3割ぐらいしか空いてなくて、うん、あの結構寂しい感じでした。で、僕、尾道初めてだったんですよ、行ったの。で、まあ僕ぐらいの年代だと分かると思うんですけど、尾道三部作って、大林監督のすごい有名なやつあるじゃないですか。まあ、あれでずっと何度も見てるから、そのまあ、尾道の街ってこんな感じだろうなって思ってた以上に寂しかったですね。で、まあ、これ冬で、まあ、すごい、まあ、雲もかなり出てるし、あの晴れてるんですけど、まあ、冬の晴れた日って結構、なんだろう、日は暖かいんだけど肌寒いみたいな感じじゃないですか。だからそんな感じだったんで、まあ、そういうのがちゃんと、写真に伝わればいいなっていうふうにちょっと思ってて、10枚中僕これね2枚ぐらいしか人が写ってないんですけど、結構珍しいって言われましたけど、そうです、うん、まあそのなんだろう、やっぱアイコンとしては坂道と海なんですよね、尾道っていうとね。だからそういう意味ではそこは一応押さえとかなきゃなってこの10枚の中でっていうふうに思いましたけど、本当なんか僕松永さんとその話を聞いて、で結構なんか嫌なことが、嫌っていうか、まあ、悩んでることがあって、あ、それをすごくあの、まあ、その時もずっと悩んでたんですけど、まあ、別に今の解消されたわけじゃなくて、あのそれはそうなんですけど、ただその時のなんだろうな、あの例えば尾道三部作って一番最後のが寂しん坊っていうのが多分最後なんですよ。あれってすごい切ない話で、なんかそういう気持ち、まあ、冬の旅って言ったらアラーキーの冬の旅もあるし、ある意味なんだろう、やっぱちょっと寂しい感じじゃないですか、あの、ね、アラーキーのテーマも死別だったりするし、だからそういうなんか自分の心情的になんかやっぱ尾道だなっていう部分があって、行ったら予想以上にさっき言ったみたいに人はいないわ、店は閉じてるわ、寂しいっていうのがすごいあったんで、なんかカラッと晴れてるんですよ、またね、そうやって本当寂しくて雨降ってたら、まあ、ソウルライターになるんですけど、そうじゃなくて、むちゃ晴れてるわけですよ。だから晴れてる中でのカラ元気っていうか、なんかそのカラッとした、でもかつ自分の心情的には心で泣いてるみたいな感じだったんで、実際そういうのが出ればいいな。ただ本当暗くなっちゃうんで、あの真ん中の下に僕が前小学校の時に好きだった女の子にすごい似てる子を入れました。知らない今言ってんよ。ほんまにあれなんですよ、あのなんか真ん中のこの女の子の写真なかったらめっちゃ暗いっていう、全然ちょっと印象違うでしょ。寂しい写真なんですよ、めちゃくちゃ寂しい写真で、そうで、その子を、あのその子と弟とねサッカーしてたんですよ、この女の子って。でサッカーってね、やっても子供がやってるんでボールが逸れたりするじゃないですか。でそれを僕が蹴ってあげて、こうちょっと信頼関係をつなぐ中で撮った写真です。めっちゃうまいですね、あのこの距離感でこの笑顔で撮るのはすごいなって思いました。やっ
そこはね、入れないとちょっとやばいなって思ったし、いや、僕の中でやっぱ、なんだろうな、自分の中ですごく寂しいっていうか、孤独な思いをしてる中で、やっぱ彼女を取れたっていうのが、僕の中ではやっぱり光だったりしたんで。なるほどね。なんかやっぱそうか、そう。やっぱ寂しい中でも、なんか、から元気を出さない。希望はね、持ちたいですよね。はい。うん。っていうのがやっぱあったんで、まあその辺、いや、まあいろいろ僕の心情もあるんだけど、うん、なんかその時の自分の気持ちとその尾道の雰囲気っていう部分が伝わったら嬉しいなっていうような写真です。どうですか、ね、尾道好きなんで、ね、好きというか、まあ、それこそ見てます、ね、サンドさん。あ、はい、僕結構ね、若い人と話すと知らない人多いよ。いや、多いと思います。見ないですもん、うん、まず、うん、アニメの方行っちゃう。そう、アニメの話になっちゃって、前時かけ、うん、時をかけ、そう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 、うん、だから一回あの若いモデルさんと話してる時に尾道の話になって、二人とも僕は尾道さん不足の話でアニメの話してるんですよ。で全然話が見合わなくて途中で違う話してるっていうのが気づいたけど、全然違うんですよ。一万倍ですアニメ。尾道さん不足の話でもいいと思う。アニメより、ああ、そうなんだ、はい、そう、ね、いや、ちょっともうちゃんと俺もそういうの見なあかんな。結構その話を聞く時になんか結構反省してる。あ、でもね、僕サービスものあんま好きじゃないよね。じゃ、僕は転校生が一番好き。ああ、いいですね。転校生、時をかける少女、寂しいものなんですよ。すごいですね。転校生が一番面白い。いいね、すごいですね。また次回です。あの、勉強します。ちょっと映画見たりとかいいですね。写真家を。ありがとうございます。で次、ねねじゅんさんです。ねねじゅんさん。もう結構ちょっとギリギリ搬入ギリギリに撮影に行かれて岐阜の写真でっていうことで、9枚出していただきました、そうですね、結構もう冬の写真、まあ冬季参加されると決まってからどうしようどうしようみたいな感じで悩んであって、まあ、ギリギリになって、もともと近くを取ってっていうふうに考えてあったんですけど、なんかやっぱ行こうって言って、全く同じパターン、僕と日本夢さんと同じパターンで同じ多分日程で、で、そうですね、で、岐阜に行って、ねねじゅんさんはだけど日曜日に話キアさん、それはもうという感じですよ。言えない。もうなんか結構もうだけど結構なんて言ったかな、あの影とかがもう、はい、あの冬じゃないなって思いながら撮ってて、岐阜に行ったのも冬じゃないなって思って、どうにか、はい、冬になるようにって感じでレタッチしましたという話を聞いております。今日は、ね、あのちょっと仕事忙しいので来れないですという話でした。はい、で次が、誠 VS さんで、場所が、淀川の河川敷です。はい、で、この3枚ですね。陽子さんの写真を、3枚撮って出していただいてます。風景旅なんだけど、これどういう旅なのかって聞き入れてなかったんで、ちょっと、まあ、若くつきそっとしておこうと思います。人生旅ですか、そっとしておこう。で、ね、次が、シローズメンバーのシローズで、これが、シローズは兵庫県の丹波市ですね。まあ、山奥、まあ、京都と兵庫の間ぐらいで、山奥のところで、廃墟での撮影ですね。あのこの写ってる女の子が、
と排除なんかすごい好きらしくて、でこの子が、まあ、紹介し、まあ、来たいっていう話で連れて行ってあげたみたいな話でした。場所はなんか結婚式場兼ホテルみたいな場所で、なんか道路車で行ける、そんなに、車で行けすぐ行けるすぐ行けるというか、うん、あの行きやすい場所にあるとは聞きましたけれども、山の中にあるそういう場所らしいです。有名なんですか、スポットです。どうなんでしょう、なんかすごい行きやすいところにあったっていうのは聞きましたね。なんか山道なんか歩いて奥山歩いや駆け行ってとかそんな感じじゃないと、この前歩きまくってそんな感じじゃないと、結構そうですね、なんか押してるものとかめっちゃ昭和のテレビとかね、そんな何やろ、そのプレイボー 今週のプレイバーガールとかのこの写真なんですが、右上のやつとか昔のプレイボーイのなんかグラビアみたいなとかですか、ね、そんなでした。で、その次がマニマニさんで、マニマニさん、あ、ちょっと今日仕事終わりで参加してもらって、ここで休憩を参加していただいて、お疲れ様です。撮影台お疲れ様です。写真がこれで、場所は、伏見内大社、京都の伏見内大社。伏見内大社ってなんか、鉄板じゃないですか、写真やってたら。まあまあ、で、まあね。私、12年目で初めて行ったんですよ。撮影スポットしては、ね、もう、ね、鉄板、中央鉄板。鉄板やのに初めて行って、でしかもその旅行する概念があんまりなくて。はいはい。毎日まあ旅行みたいなもんなんで、違うとこ行って違う人とか結構ね、ずっと飛び回ってはります。そう。だからまあ、休みにっていう仕事の依頼で行ったんですけど、これ撮った時、まあ、めっちゃ綺麗に撮れたわと思って、ね、まあ、せっかくビーズメンバーになったし、出せるだけの展示には全部出したわと思って、撮った写真ありきで、展示ありきで探し出して出展したって感じですね。ありがとうございます。そう、1点だけなんですけど出せますかってあの連絡が来て、いや1点だけだなと思って、はい、ありがとうございます。ほんまにだけど今回壁面ギリギリやったんで、もうちょうどもうこれ2点とかやったらほんまにやばかったんで、すいません。いや大丈夫です。よかったです、そう思います。綺麗な場所でした。ですよ。すごいって言われてる場所すごいなって思いました。伏見稲荷に行ったのも初めてだ。初めてやったんですよ。そう、写真やってたら行くやろって場所なんですけどね、なんだかんだ初めて行って、マニマニさんって出身ってどこ？いや大阪です。大阪、じゃあ全然ね、やっぱり行こうと思ったら全然すぐ行ける。そうなんですよ、次回なんです。そうか、なんか行かなかったらもうですね、じゃあ行かないと。いや、すごい場所でした。いや、僕めっちゃ伏見稲荷で毎年初詣するっていうのをもう10年続けているので、で、まあ、馴染みのある場所なんですけど、いや、あそここうなんていうのかな、山、まあ、全体が御神体やからあそこは、で上までどこまで行かはったか分からへんけど、結構上も途中まででした。この方、このモデルの方がめっちゃ好きで、これ以上行ったらしんどいから、この服ではちょっとって言って、あ、なるほどなるほど。そう、まず一人で行きますって言ったんですけど。そうですね。あそこ山一周したら40分ぐらいかかるんで、またタイミングがあったりしてください。運動靴で行きます。行ってください。いい日でした。いや、いいね、いい場所だと思う。観光地とかすごいって言われてる場所はすごいんだって思いました。まあ観光地としてもやし、なんかあそこほんまなんかね、感じないですか、場所と場所からなんか。いや、すごかった。なんかオーラかなんか分からない場所でした。なんかそこなんかすごい感じるんですよ。なんかあのすごい住んでるけど空気重くて、なんかいる、たくさんいる感じ、何かが見えないものがたくさんいる感じ。良かったです。居心地良かったです。私は。奇妙だなとは思わなかった。
いや、そうなんだ。いえ、ありがとうございました。ありがとうございます。で、次が、宮城さんが、場所が、奈良県宇陀市です。これ、場所が、お寺の名前。室生寺。室生寺なんです。はい。行った行きさつとか、なんか、そういうの教えてください。まあ、行ったのは、1月の21日、大寒の日で、で、あ、普段空いてない。いや、開いてます。大寒。一番寒い。大寒。全然違う。間違い。まあ、冬の、なんか、写真で、まあ、今回、その1月21日って、大阪近辺って、緊急事態宣言出てて、まあ、あんまりその奥に、こう、時間かけて行くっていうのは、あんまり、そのと思ってなくて、近場でちょっと行きたいところを探して行こうと思ってたんですよ。で、室内がこの土門健さんの、まあ、有名なんですけども、写真が、はい。で、まあ、冬のその室内っていうのが、まあ、バッと頭にいたんで、向こうもちょっと行ってみたいなと思ってたところなんですけども、まだ一回も行ったことがなくて、まあ、こっちはいいチャンスやと。ちょうどそのすごい寒い日も朝やったので、まあ、雪も、まあ、あるんだろうなという想定で行って、まあ、実際はそんなにいつもではないんですけども、まあ、そこそこ道に乗ってくる感じがあったので、まあ、冬の旅歩き回って、今イメージで撮ろうかなと思って、これ出してる写真とは別にブックも作っていただいてて、うん、そっちの方がなんか出したいものが表現できるですね。出したいものというか、冬の旅、旅は、うん、歩き回りましたと。で、室生寺、その室生村、昔の室生村、今の宇陀市なんですけども、室生寺のあたりの集落を、まあ、歩いてみたと。まあ、人はやっぱり少ない。その冬の景色を見ながら、この雰囲気を感じながら、まあ、日帰りの旅だけども、歩いてみたっていうのを、その、僕の方がやっぱりページをめくって見てもらえるので、その、なんていうか、次々こう光景が、入ってきた光景が連続して見てもらえるっていうのが、まあ、出しやすいかなと思って、そうです。なんか、ブックの構成と、ここの壁の構成で全然、違うっていうか、こっちはなんか割とすごい観光地の写真みたいなイメージなんですけど、うん、ブックは本当になんかこの旅をこうやって辿っていったっていう。何見えない風景とかも入れてたんですけど、うん、壁の方はまあなんていうか、その代表的なその五重の塔とか、あとはお子さんがいてる。このお坊さんのカメラ構えてますよ。カメラ構えてます。お坊さん、そうなんですよ。まあ、下の方からの奥の院って上の方にあるんですけど、まあ、右上の写真が奥の院とか下の景色風景とか、そこまでずっと上がっていって、でそのお坊さんもずっと上がっていって、上でまあお経を読まって、でまた下に置いてこられたんですね。これが左下のところで、で私もそのままその、おもちゃと一緒にまあ上がってまた降りたんですけども、おもむろになんかカメラを出し始めてですね、一眼レフみたいな、そうなん、一眼レフですね。でなんか撮り始めたんで、あ、なんかおもさんも写真とは反面だと思うんですけど、ちょうど同じようなところとなんか同行してたんかなっていうのがこの一枚だけ見て、そうで、まあなんかそういう、あ、という驚きもあったりということで、うん、やっぱその写真があるのが一番いいですよね、うん、ちょっとやっぱり風景写真っぽいのが、ね、エポックメイキングの写真を並べてるんだけど、ずっとあれがあるのがやっぱりそうです、ね、いいなっていう気がしますね。人があんまりいなくて少ない中で、まあなんかちょっとそのなんていうか、お坊さんのその、まあ、お坊さんっていうその役割っていうところから離れた
その個人とに戻ってはる瞬間ですね。うん、うん、と出会えたっていうのが面白かった。確かに。ありがとうございます。はい、次が、中さんで、中さんも今日ちょっと仕事でこれ、夜勤でこれあって、佐賀県の伊万里市の写真です。まあもう、中さんも佐賀大好きなんで、ずっと佐賀の写真で、不条件参加していただいて、今回も、モノクロ純の伊万里市の、で、写真です。で、本当に5年、5、6年に1回ぐらいの大雪があったらしくって、もう、で、まあね、あの九州の佐賀やからあったかいかなって思うけど、これだけ降る、たまにはだけど、まあ、日本海側の限界などの、 あの海が寒いからっていうのもあって降るときは降るらしいんですけど、まあ、これだけ降ったら久しぶりっていうときにたまたま行けて、残ってますよね、撮ってきはったという感じの10枚でした。伊万里の鍋島、焼きという焼き物らしいですね。右のね、この真ん中の3段目のやつがすごくなんか興味深いましたけど、あの六角形のなんか中にいっぱい陶器が埋まってるような、それが雪が降ってんだけど、うん、そこの部分だけが雪がないっていうのはすげえな。陶器の部分はツルツルだから積もらへんみたいな、素敵だな。今の町ってなんか陶器の町の中にいろんなのが溢れていて、橋の欄干とかにあったりするんですよ。そういうところがなんかちょっと昔見たことを思い出してすごい懐かしく思いました。ありがとうございました。で、次は広田さんです。広田さんが、丹後半島、京都の丹、まあ、京都の方かな、丹後半島の写真を8枚ということで、古田さん、ビーツの元メンバーでずっと風景を一緒にやってた人なんですけど、まあ、あの今里に移るということで、で風景、まあ、広田さんの風景久しぶりみたいですということで、あのオファーさせていただいて、でまあ、広田さんもあのぜひ出たいですということで出していただきました。はい、これ、丹後半島かなんか大山の写真、あの広田さんなんかずっとビーツを辞める最後の年ぐらいから登山にハマってはって、ずっと今、あの写真から登山の趣味に移ってしまったというか、まあ、今でも写真撮ってはるんですけど、まあまあ、あのちょっとなんですけど。はい、下段の右から2番目の写真がすごいいいなと思いましたね。下段の右側、あの草が、そう、木のやつですね。木の影と一緒に写ってるやつが、まあ、この切り取り方も完璧だなと思いました。そうですね、こめちゃくちゃ構図が綺麗、そう、すごい綺麗なこれね。何も無駄がないっていう、これだとちょっと分かってますね。これ、そうですね。すごい、すごいな。という、はい、風景でした。さあ、ありがとうございます。で、風景はそんな感じですね。はい、で、2階が、今週やっていいのかな、一応、ホイさんの展示で、まだちょっと来週もあるから出さへん方がいいか、一応準備しないと出さへん方がいいかなと思うんですけど、ホイさんが展示で、ミーさんを撮られた作品で、ミラージュというタイトルで、コピー2をずっと展示しています。で、今週だけじゃなくて来週、大吾さんの、今年からメンバーになった大吾正弘さんの個展があるんですけれども、その週のコピーツもずっとミーさんも展示をするので、まあ、また見に来てください。一応ウェブギャラリーはだけど公開しているから、はい、見てください。あと来週は、第2つの個展で
ホテル第5ということで、東京の、ギャラリーと新宿のギャラリーとここでされる予定されるというので、もともと東京の方が先やったらしいんですよ。あの東京が緊急事態宣言であの延期になったので結局こっちの方が先になったということで、下は全部大吉さんが展示されるという感じです。はい、ですということで今週はそんな感じの1週間でした。ありがとうございます。そうで、そう、冬系本当にね、あの久しぶりにやらせていただいて、で久しぶりっていうか1年ぶりに全然やって、毎年やってる当たり前じゃん、毎月やってるのおかしい。いや、やっぱりほら、あの今里室移ってきて初回 の、ね、あの企画展を冬系させてもらってほんまにありがたいなっていうと、やっぱりギャラリーが広くなったのもあるし、建物として大きくなったのもあるので、なんか、まあ、そこに、ね、あの皆さん注目していただいて、この15人も参加していただいて、本当にありがとうございましたという感じで、今年、あのそのまま引き続き、あの夏系をしますので、でもう松永さん、夏系。僕、出ますよ。どこ行こうか、今、前そう、あの、そう、その話をしてて、あの、その冬系も夏系も、あの、参加するから、なんか、どこに行こうかなっていうところから考え始めるみたいな。なんか、それがいいなっていうのもあって、まあまあ。そこにね、新しい出会いがあったり、その企画がなかったら、そこに多分行かなかったりするじゃないですか。そう。で、そこでやっぱり、ね、写真を残して帰ってくるっていうのが、冬系も夏系も意義があるなって思う。ということで、あのまた、参加者を半年間募りますのでぜひぜひあの参加、あの応募、また龍門とかに連絡をいただければと思います。はい、こんな感じかな、今週はそんな感じかな。はい、はい、他は告知とかないですか？大丈夫ですか？何もいない。月末から穴胸で固定します。あの不規則なんで私のツイッターとか見てください。日程がバラバラです。まゆめさん、ずっとあのツイッターであの告知とかをされてるんで、またフォローお願いしますという感じですね。はい、じゃあ今週はこんな感じで、ありがとうございます。ありがとうございました。